ダナンの領事事務所はホテルの一角に設けられ、現在は仮事務所として活動しています。今月6日ベトナムのダナンに日本の領事事務所が開設されました。これを記念し、昨日ダナンで開かれたのは日本とベトナムの交流会。自民党の二階幹事長や観光業界の代表などのほか、新潟からは花角知事が出席しました。切っても切れない間柄、親戚のような間柄になっているものであります。これに対しベトナムのフック首相も、日本のパートナーとしてベトナムは大きくなると交流の促進に期待感を示しています。この流れに乗ろうと、交流会ではベトナム政府関係者と積極的に意見を交わす花角知事の姿が見られました。これから伸びる、市場マーケットというふうに言えると思いますので、しっかり経済面、それから観光も含めた人事の交流、それを進めていきたいなと思います。このため花角知事は昨日、旅行会社 HIS 東南アジア統括営業本部の須藤慎太郎本部長とも面会。私もいろんな魅力ありますという中で、やっぱスノーリゾートでこれを一番に売っていきたいなと思ってますよね。新潟への旅行ツアーを来月と5月に企画している HIS と、新潟の PR 方法について意見を交わしました。どこに広告を打ったら訪日が行けるレベルの方に行くかと非常に難しいです。ですので我々としてはもう自分たちが媒体を作っていくしかない。そこで HIS がインバウンドのために重要視しているのが Facebook など SNS での PR です。ベトナム語で、ベトナム人がですね、ベトナムの人に発信するようなことを SNS でやっていくっていうのが重要になるかと思います。こうした民間企業の知識や経験も生かしながら、県は交流促進に向けた PR に力を入れる方針です。新潟の魅力をですね、ベトナムの方々に知っていただいて、訪ねてきていただける、そうすることが後に人材をですね、新潟で働いてみたいとか、新潟の企業に関心を持っていただけることにもつながるのではないかと思っています。